格だ。力だけは本物のクマだったか。おかげがあった。俺は二度とこの人と戦いたくねえだ。クマ、あれ、乱入者さん負けちゃった。やっぱ偽物でも相当は強いってことかな。ドッフッフ、いやいや、よくやったクマよ。偽物でも相当は相当強い。なんちて、やだな、相当っては冗談まで面白い。はい、じゃあ次の対戦をお楽しみに。あれ？何かおかしいクマね。もう平気な？えらい喧嘩やったけど。うわぁ、うるわしの会長、もう大丈夫、バッチシ勝ったったクマ。クマにかかればこんな絶世の美女どうってこともないのです。はい、キョこうなれば逃げるが勝ちよ。そんないきなり逃げるって。なるようになれクマ。待て、ラビリス。キャー、処刑。もう散々やわ。なんや、学生とちゃう大人の人までおって、一体なんなんこの騒ぎ。騒ぎ収めるどころか、ペルソナやなんやてもうめちゃくちゃやないの。うち生徒会長やのに。会長は怖がんなくて大丈夫クマよ。なんかちょっと大変だけど、きっと全部うまくいくクマ。あんた楽天家やな。どっから来んのその自信。どこも大丈夫やないやろ。あんただって巻き込まれてるんやし。ちっちっち、クマはただ会長と一緒にいたいからここにいんの。会長は一人で頑張ろうとしすぎクマ。クマのこと仲間と思って頼んなきゃダメダメよ。仲間？
今んとこクマの仲間には誰にも会わんクマよね。おーい先生よーしけおおきに、あんたがいてくれて助かるわ。え、なんて言ったクマ、頼りがいがあって素敵ですと。それは全然言うてへん。クマの横顔がハンサムボーイすぎて見ている会長が恥ずかしくなるですと。だから言うてへんてば。会長、うま。おお、あれはちえちゃんとゆきちゃん。なあ、なんやおかしない？あんたらこの大会乗り気やったんよね。クマは仲間外れなのでわかりませんが、多分みんな楽しんどるクマよ。せやけど、うちにはあの二人、悲しそうに見える。こんなのおかしいクマ。P1 グランプリって、お祭りじゃなかとですか？文化祭とか神社のお祭りだってもっともっと楽しかったクマよ。こんなの間違ってるクマ。なしてこんなに。お祭りは楽しいか。そうクマよ。会長は文化祭参加しとらんかったクマ。クマも女装コンテストに参加してぶっちぎりの優勝を果たしたっちゅうに。そうやったん？そうやったやろか。手のひらを返したクマ。こんなもんお祭りとは認めんクマ。よって会長と一緒にさっさと放送室へ行って偽クマをやっつけてこの大会をやめさせるクマよ。はい会長、元気出すクマ。駆け足前進なんやそれせやね、分かったわ。うちはこの学校の生徒会長やもん。落ち込んどる場合あらへん。よーし、ほな行きましょか。おうクマよ。どこにも行ける場所がないっちゅうことは、つまりこういうことクマ。さあ行くクマよ会長。それ突撃。誰ですか？もう美少女発見クマ。
なんたる恋の予感。クマ、あなたのナイトになりたい。うちのナイトいう話はどこ行ったんよ。その姿、あなたは主催者の？いえ、違う。隣にいるあなたは、まさか。この感覚、やはり。会長！だ、大丈夫クマ？なんや、今の。あなたは、姉さんですね。なんですと？私はアイギスです。あなたを迎えに来ました。迎え？うちを？どこに連れて行こう言うん？まさかさっきの人らと同じで。やはり真田さんとミツルさんに会ったんですね。か、会長！やめた方がいいクマよ。ただ会長が怖がっとるクマ。あなたは、ちょっと待ったクマ。そのまま回したら危ないでしょ。言葉がわかるようですね。今すぐ姉さんを解放してください。あなたが主催者とは別らしいということは聞いています。でも、あなたの反応は限りなくシャドウに近い。姉さんをどうするつもりですか？シャドウ？なんやのそれ。会長、シャドウっていうのは人間が自分で見たくない心の裏んとこのこと、クマ。誰にも見られたくない嫌なこと考えてる自分とか、見ないふりしてたわがままな部分とかのことよ。見ないふり。クマは確かにシャドウだクマ。でも今はただのシャドウじゃない。言葉だって喋れるし、先生や陽介たちとだって。もうクマったらごちゃごちゃ言ってないでさっさと始めちゃいなよ。クマがシャドウなのにも変わりないんだからさ、今さら今さら。ひどい。リセちゃん、なんちゅうことを言うクマね。シャドウは敵です。クマ、ちょっと待って。クマ怖い妹さんとやっぱ戦う。クマ、姉さんをシャドウの思うようにはさせない。対シャドウ特別制圧兵装7式アイギス、行きます。クマ偉い！
よくできました。むっふっふ、確かに本人の言う通り、ただのシャドウじゃないクマね。まあ、この総統と同じ顔しとるんだしね。今後の活躍にも期待しとるクマよ。そんでは、アデュー。会長、大丈夫クマよ。クマちゃんと勝ったけんね。行かせません。シャドウなんかに姉さんを。ごめんクマ。クマはそれでも会長のことを守りたい。クマはシャドウだけど、いつかアイちゃんにもきっと分かってもらえるように頑張るクマよ。守る。本当はアイちゃんと戦ったのも嫌だったクマ。アイちゃん、お名前アイギスちゃんクマ、略したらアイちゃんよ。その愛称で呼ばれるのは久しぶりです。不思議です。あなたはシャドウなのに、言葉からは優しさを感じる。姉さんを傷つける気はない。信じてもいいんですね。その通りクマ。会長、いざ先へクマよ。うん。なあ、あんた、ほんまは何者なん？着ぐるみの中、普通の人間ちゃうん？シャドウとか言うてたけど。おむ、本当ですクマ。クマは目をそらしたりしましん。それ、認めるって辛いことなんよね。でも、目をそらしても残念ながら現実は変わらんクマ。おぶ、クマは人間じゃないクマ。ちょっと寂しいけど。クマはただのシャドウで、クマゲン中もただの空っぽだったクマよ。でもみんなと会ってクマは変わったクマ。中身ができたのね。中身？ふふふ、ほーれ会長、しかとみんしゃい。驚いたでしょう。ヘロー、ハニーちゃん。うわぁ、どないして入っとったん？それに見た目、どう見たかて人間やないの。クマは、中身のある男になったっちゅうわけです。はい。
せやけど。ん？何かご質問が？最初からほんまに中身なかったん？それ。空の着ぐるみが一人手に歩いてる風やったってこと？おお、それを言われると辛いクマ。そないしょんぼりせんといて。なんや見た目はおかしいけど、うちあんたのこと信じとるもん。もう会長ってばなんていい子なんでしょうか。とにかくこれだけは信じてほしいクマよ。クマはいつだって会長の味方クマ。会長だけじゃなくて先生や陽介みんなのこと大好きで守りたいって思うクマよ。先生に陽介か。ほんま仲ええんやね。なんか不思議やわ。人間とちゃうのに人間が友達で人間を守りたいん？クマがクマでもシャドウでも絶世の美少年でもみんなはクマのことが好きって言ってくれるクマよ。クマもみんなが大好きで、そしたらもう全然そんなん関係ないシング。他の人と違うのに。なんて言ったってクマはクマでオンリーワンでナンバーワンだからね。やっぱりようわからん。そんな気楽に考えられへん。会長どうしたクマ。クマはやっぱりモフモフの方がいいクマ。ねえ会長、早くこんなのやめて一緒に楽しく遊ぶクマ。遊ぶ？そうクマ、クマの仲間も紹介するクマ。がっかり王子とか肉食獣とかいろいろいて楽しいぞ。ちょうど都会に行ってた頼れるイケメンも帰ってくるし、会長ラッキークマよ。排除してくれて大助かりだったクマ。クマとハサミは使いよクマに。厄介者って何のことやの。細かいことは知らんでいいクマ。ちーと三人ばかし予定外の存在がいただけクマよ。そもそもこの学校という舞台にあいつらはふさわしくないクマ。いなくなって先生だクマ。さーてお望み通り P1 グランプリに正式参加を認めたるクマ。もうそんなのいらんクマ。あんたのグランプリちっとも楽しくないし、全然お祭りっちゅうの分かっとらんクマ。そんなものはお前の決めつけクマ。そもそもこのグランプリは楽しむものじゃない。
お前にもちゃんと苦しんでもらわんとね。さあ、出てこい、クマ。課長、大丈夫クマよ。ナオちゃんはクマのお友達クマ。やっほー、ナオちゃん。お仕事終わってこっちに来たクマね。うわ、そうならそうって言ってくれればよかったのに。見事な変わり身ですね。本当に見事で見損ないました。なおちゃん、あなたのクマクマよ。そんな風におどけてみせる君を微笑ましいなんて思っていたんですけどね。所詮はシャドウだったんだ。高みを目指そうとする人間の純粋な心を利用してこんな醜い戦いにみんなを巻き込んだ。同士討ちなんて陰湿なことをよく考えつきましたね。そのお気楽な容姿でよくも。さすがですよ。帽子とマントだけで君が別の誰かになれるとでも。喋り方も変えず何もかも君のままで。君は僕たちを裏切った。なんでそんなこと言うクマ。クマがそんなことするはずない。クマ、しばらく会わなければ人は変わるものですよ。おっと、君は人ではありませんでしたね。ナオちゃん、何があった。クマ、クマが知ってるナオちゃんはそんなひどいこと絶対言わない。いや、クマよ、ナオちゃんからこんな言葉聞きたくない。クマ、僕もね、もうシャドウを相手に喋るのは嫌ですし、君の声も聞きたくないです。なおちゃん、おほお仲間同士やり合っちゃう。愉快痛快腹快快、ぷぷぷ、いい対決だったクマ。さて、次の対決までインターバル、ゆっくり英気を養うといいクマ。なんでかな、どうしてみんなこのポリチーでラブリーなクマを信じてくれないのかな。リセちゃんもナオちゃんもクラクを共にして同じ釜の飯だってむさぼり食った仲なのに、なんでなんだろうな。クマは
今絶望のずんどこよ。落ち込んでるんかふざけるんかどっちかにしよう。あんなボロクソ言われるなんて。ボロクソ？独り言を言い合ってただけやない。ほえ。それこそが敵の能力なんです。敵は僕たちの認識に干渉することができるようですね。互いの言葉が相手にはねじ曲がって聞こえる。こちらに悪意はないのに、相手には心をえぐるような暴言に聞こえるんでしょう。じゃあ、ナオちゃんはクマのことを嫌いになったんじゃないクマ？そんなわけないでしょ。君は大切な仲間で友達。僕はいつだって君のことが好きですよ。あまり頭をグリグリしないでください。クマくん、ナオちゃん、クマはさらし反対ハクマよ。知りませんよ、まったく。そう言わずに、もうちょっと良いではないか、良いではないか。よくない。あの、挨拶もせず失礼しました。はじめまして、僕は白金直人、探偵です。あ、どうも。うるわしいでしょ、直ちゃんね。こう見えても女の子なのかな。あれ、でもほんまや、凛々しい女の子やねんな。僕のことはどうでもいいです。それよりあなたは。ちょっと変わった人たちに追われているので、クマがないとしてたクマ。なんかね、あの三人のことを、ニセクマはすっごく邪魔者扱いしてたクマよ。あの三人は三人で、会長をラビリスとかって呼ぶし、一体何のこっちゃよ。世界的な企業であるキリジョーグループの有力者が、直々にこの世界で何か探していた。それで、ナオちゃんもそのラビリスとかいうのを探してるクマ？いえ、違います。僕は別件でキリジョーさんを調べていたので。しかし
ラビリスか。何か知っていることはありませんか、クマ君。それと、どういう反応ですか、それ。だって、ナオちゃんの熱視線が熱ちすぎて。ただの勘違いです。で、彼女の名前は。クマ君、名前も知らないのに一緒にいたんですか。名前を知らなくても会長は会長クマ。いや、それは。でもお名前は知ってる方が嬉しいから、会長教えて。覚えてない。覚えてないって記憶喪失クマ。お名前忘れちゃってるクマ。一つ聞かせてください。あなたには僕たちのようにペルソナを扱う力はない、そうですね。もしかするとあのクマ総統はあなたから分離したシャドウかもしれません。あの偽クマが会長の。でもでも、いつもシャドウは本人と似たような格好してるクマよ。確かにそれはそうなんですが、しかし同じ姿でもクマ君のシャドウのはずがない。現にクマ君はペルソナを使っているんですからね。今まで会ってきた人物も皆ペルソナを持っていた。となればペルソナを持たない彼女のシャドウである可能性が一番高いと思います。クマになりたかったの？それはないやろ。分かってるけどショック。ゆ相変わらずの言葉のジャックナイフクマ。ちゃうよ、そういう意味やなくて、うちがあんたを知らんうちから相当はあの格好やったやないの。まあそれにしたってあんたになりたいとは思ってへんけど。見た目ではなく役割と考えるとどうでしょう。そんなんありえへん。うちはこの大会を止めたいんやで。せやな。考えてみたらあんたとあの総統は別もんってもう分かってんのやもんな。関係ないのにあんたにべったり迷惑かけとったらあかんな。会長、今まで疑って堪忍な。ここまで守ってくれておおきに。急にどうしたクマ。一人で行っちゃダメクマ。もし本当にあの偽クマが会長のシャドウだったら大変クマ。
ナオちゃん、一緒に会長を助けに行くクマ。クマ君、この大会にはルールがあります。戦うステージに2人の参加者が入った時点で、その空間は見えない壁で閉鎖されてしまう。そして出ることができるのは勝った方だけ。確証はまだありませんが、先ほどの彼女は人間じゃないかもしれない。え？どういうことクマ？もしあのクマ総統が彼女のシャドウだとしたら、こんなにひどい話はない。心を持った兵器だなんてただの噂だと思っていた。クマ君、君なら彼女の力になれます。きっと君が一番彼女の心を理解できる。言ってください。彼女一人では危険だ。わかったクマ。クマは会長を守るナイト、必ず守っちゃるクマ。ナオちゃんも気をつけてクマ。クマ、一緒にいられないけど、ナオちゃんのことだってお守りしたいクマ。クマの気持ちは小分けにできる便利仕様だから、ナオちゃんとだって一緒にいるクマよ。ありがとう。大丈夫。僕は一人じゃない。クマ君だってそうです。それに彼女だって。お願いクマ。これはリセちゃんクマね。よかった、ちゃんと届いて。あと声小さく。正気に戻ったクマか。クマのことわかる？相当じゃないクマよ。もちろんわかってるよ。あの偽クマってば人の声勝手に使って失礼しちゃう。よかった、変な偽クマに捕まって。それからずっと一人で、先輩たちはなんと戦っちゃってるし。ごめんねクマ、私の声でひどいことを言われてたよね。
れとらんくま。むしろいつも通りだったくまよ。あんた、私のことどう思ってんのよ。ところで、リセちゃん、どこにいるくま？放送室だよ。あの総統ってやつに捕まってて、今までペルソナが使えないように見張られてたの。なんと、リセチを監禁して、あんなこんなの好き放題とは。ぐにゅにゅ、エロ総統め、ますます許せん。今すぐ変わりたい。バカ、何しょうもない妄想してんのよ。だって、でもリセちゃん、こんなにお話ししてて平気くま？まだ P1 グランプリやっとるくま？うん、決着はまだついてないよ。っていうか、なんか勘違いした感じが暴れてる。きっと男の中の男って言葉にやられちゃったくまね。感じならありうるでしょ。まったくもう、あのバカンジ。なのね。はいはい、どうせその子が可愛いからでしょ。それじゃあ、うわ！リセちゃん大丈夫？リセちゃん、こうしちゃいられんくば。リセちゃんも会長もクマが助けるくば。クマヒーロータイム発動くば。お待たせくば。あなたのヒーロークマ参上。あいつ、あの子のシャドウだって。やっぱりそうだったクマね。このクマが来たからには彼女たちに指一本触れさせん。どっからでも。ちゃう、あんたなんかうちやない。え、あれ、もうそんな話になってたクマ。力がみなぎる。
強そう。クマね。